今日地元浜松市で会合を開いた比例東海ブロック選出で静岡8区の塩谷龍衆院議員、支援者に今後の活動について説明しました。安倍派の座長だった塩谷議員は先月、派閥の裏金事件をめぐり自民党から受けた離党勧告処分を不服として再審査を請求。しかし請求が却下されたため離党届を提出し、無所属で議員活動を続ける考えを示していました。ゴールデンウィーク浜松祭りの会場に塩谷議員の姿がありました。各町の陣屋に配ったのは新しい名刺です。ありがとうございます。まあ天気良くてよかったね。まずは汗かいてる。確かに雨降って地固まるね。今しんどいかもしれんけど、はい、自民党という看板が使えなくなり無所属で再出発した塩谷議員、今年解禁されたお酒を飲んで市民と交流する姿も。今日はどういった理由でこちらに？お祭りだもん。毎年のお祭りですか。毎年参加されてる。まあ、まあ、いつの。いや、お祭りだもん。多い。一方、自民党を離党し浜松市にある塩谷議員の事務所にも変化が。事務所の前に貼られている塩谷議員のポスターです。無所属となり自民党と書かれた文字の上からテープが貼られています。自民党の凱旋カーは置かれていましたが、ポスターや看板から自民党の文字は消えていました。今日の会合で塩谷議員は離党勧告を受けるような裏金作りを主導したことはないと訴え、支援者に理解を求めたということです。悪者のレッテルを貼られてますので逆風でございます。裏金作りの画策をしたり指導をしたことはありません。事実を語っているだけでございます。そういうことを明確に話をさせて理解をしていただくしかないと思っておりますし、もちろん今までの政治実績を踏まえてしっかりと地元のためにも努力をしてまいりたいと思います。これから無所属で活動されて、また次の衆院選については、どういう思いを伝えていきたいと。活動している以上出る覚悟で今やりますから、無所属で出馬ということは大変難しい、厳しい、しかも逆風でありますから、それをいかに乗り越えられるかということでしょうね、はい、無所属で出馬したい考えを明らかにし、今後有権者に理解を求めていくと話しました。